的な槍さばきですね。あれで本当に60歳？若い頃はどれだけすごかったんだろう。おそらくナイトランナーとしても超一流だったのではないでしょうか。エムリス殿下は戦王陛下の若かりし頃に瓜二つだとか。今のご様子からは想像もつきません。戦王陛下は小であられた時も格の差を思う。それにしても驚異的な槍さばきですね。あれで本当に60歳？若い頃はどれだけすごかったんだろう。おそらくナイトランナーとしても超一流だったのではないでしょうか。エムリス殿下は戦王陛下の若かりし頃に瓜二つだとか。今のご様子からは想像もつきません。戦王陛下は将であられた時も兵に混じって槍を使い自ら先陣を切っておられた。ある時我らの部隊が半分に襲われた。殿下、私が結露を開きます。せめて殿下だけでは。何を言うんだ。どこを向いても敵の正面、ナイトランナーの血がたぎるというものだ。そして事実、あのお方は部隊の誰一人欠くことなく包囲網を突破なさる。変わられてよかった。ご苦労なされたのですね。訓練用の獲物でなけりゃとっくにやられてるな。さすがだ敵じゃ、つけ入る筋が見当たらねえ。剣の中にあるな。攻め気に流行り、足元はおろそかでは。もらった。あらまら、ダメージですか。とっさに攻撃して地面に叩きつけられるのを防いだか。我が孫ながら見事。ペルカではなかなかの鍛錬を積んできたようじゃの。じいちゃん、手加減したな。バカを申せ。最後は気合いだ。クシェペルカではなかなかの鍛錬を積んできたようじゃの。じいちゃん、手加減したな。バカを申せ。我が身も老いたということよ。金獅子はお主のものじゃ。持って行け。じいちゃんから勝ち取ったこのコルトリーを、みっともない姿は見せられないな。もしや陛下はそこまで見越して。
勝っても負けてもエムリス殿下のためになるとは。旅を妨げる者が現れた。ざわめく悪意が森に降りかかっている。承知いたしました。乗り手を持って当たらせます。その日、シュレベール城に御前会議を中断させるほどの知らせが届いた。アルチセール三教官要塞より特非一級指定の書状です。シェルケースの大規模な群れがアルフヘイムに迫っている。何だと？守護騎士団アルバンズは防御陣地を設営、アルフヘイムを死守する構えとのこと。シェルケースとは、巨大な殻で全身を覆われた魔獣の一種である。その生態は蜂や蟻に近く、群れの中に一匹だけのクイーンシェルケースが繁殖を担う。稀にクイーンが群れの中に複数存在することがある。その場合は群れを分割して巣分けが行われる。巣分けされた群れの進路上、そこにはクレミリーラーが不可侵して秘匿されるべき場所。今より話すことは一切の他言無用である。我が国のエーテルリアクタの生産地なのだ。エーテルリアクタとは、大気中のエーテルを取り込みマナへと変換する半永久機関。いわばシルエットナイトの心臓である。エーテルリアクタの生産地だって。万が一壊滅。무엇을얻게될지보고싶은가요오괜찮은데요더좋을수가없어소지할수없어자어디한번보자꾸나마을로돌아가야겠어동료가떠났군하지만적도그만큼약해질거야돌아가야돼운명은대담한자의편이죠잊지마세요가방이꽉찼군운은늘변한다는걸동료가떠났군하지만
적도 그만큼 약해질 거야. 여기선 불가능해. 陣地を設営、アルフヘイムを死守する構えとのこと。シェルケースとは、巨大な殻で全身を覆われた魔獣の一種である。その生態は蜂や蟻に近く、群れの中に一匹だけのクイーンシェルケースが繁殖を担う。稀にクイーンが群れの中に複数存在することがある。その場合は群れを分割して巣分けが行われる。巣分けされた群れの進路上、そこにはフレメビーラ王国にとって不可侵にして秘匿されるべき場所、アルフヘイムがあった。今より話すことは一切の他言無用である。シェルケースどもが向かうアルフヘイムは我が国のエーテルリアクタの生産地なのだ。エーテルリアクタとは、大気中のエーテルを取り込みマナへと変換する半永久機関、いわばシルエットナイトの心臓である。ケースどもが向かうアルフヘイムは我が国のエーテルリアクタの生産地なのだ。エーテルリアクタとは、大気中のエーテルを取り込みマナへと変換する半永久機関、いわばシルエットナイトの心臓である。エーテルリアクタの生産地だって。万が一壊滅でもした日には、フレメディーラでのシルエットナイト製造は不可能になるわ。そんなことは許されません。直ちにアルフヘイムの防衛および魔獣の殲滅に当たります。禁欲士団、エーテルリアクタの生産地なのだ。エーテルリアクタとは、大気中のエーテルを取り込みマナへと変換する半永久機関、いわばシルエットナイトの心臓である。エーテルリアクタの生産地だって。万が一壊滅でもした日には、フレメディーラでのシルエットナイト製造は不可能になるわ。そんなことは許されません。直ちにアルフヘイムの防衛および魔獣の殲滅に当たります。禁欲士団出撃。エル君燃えてる。それにはアーニスたちがいる。我らで時を稼げば守りを固め、必ずや魔獣どもの進行を食い止めてくれるはずだ。そうだ、命を懸ける価値がある。援軍か。あれは銀王騎士団、ここに参上。突撃、シェルケースの群れを一直線に突破してください。了解、行くわよ。きっと三番中隊砲撃用意。先行する騎士団長周辺の魔獣を一掃せよ。銀王騎士団、彼らが来てくれたのか。Ha ha!
症といいます。そう、後期使われちまってよ。いいじゃないか、恩を売っておいて損のない相手だよ。
정말 용감한 분이시군요. 괜찮아, 다름없네요. 더 소지할 수 없어. その日、シュレベール城に御前会議を中断させるほどの知らせが届いた。アルチテール三教官要塞より特非一級指定の書状です。シェルケースの大規模な群れがアルフヘイムに迫っている。なんだと。種目師団アルバンズは防御陣地を説明、アルフヘイムを死守する構えとのこと。シェルケースとは巨大な殻で全身を覆われた魔獣の一種である。その生態は蜂やアリに近く、群れの中に一匹だけのクイーンシェルケースが繁殖を担う。クイーンの墓地の中に複数存在することがある。その場合は群れを分割して巣分けが行われる。群れの進路所、そこではフレメビーラ王国にとって不可侵にして秘匿されるべき場所。アルフヘイムは今より話すことは一切の可能性がある。エーテルリアクタとは大気中のエーテルを取り込み我が家に変換する半永久機関。シルエットナイトの心臓である。エーテルリアクタの生存地だ。これでエーテルリアクタの製造は不可能になる。そんなことは許されません。時を稼げば守りを固め、必ずや魔獣どもの進行を食い止めてくれるはずだ。そうだ、命を懸ける価値がある。試合の時と同じです。あなたたちがこの新型の陣営は時間が必要へ。本当ですか。ベヘモスに続きクイーンシェルケース大臣、そして数々の新型の陣営成果としては かねてより必要だ。내가나한테반하기대해야겠어내가
るか。50代半ばほどでしょうか。私は今年で87歳。私たちは一騎者の末裔。まず技を使えるアルフ。違いが不良。アルフヘイムの一戦。私の方に兵士として外に出て、アダビトとの橋渡しを。どちらかというと変わり者の部類に入る。ちなみに私は。案内はするけれど、君が秘宝を得得できるという保証も絶対。なんか構いませんです。全部聞いて、全部調べて、全部バラして、全部試して、ダメなら抜け道を探して、せめてもダメならさっぱり諦めます。でもまず全てを聞いてからです。もしめにそうやすやすと諦めます。そういう場合の決まりも、なぜならそれはアルブの本質という場合はありませんでしたよ。アルブの本はなぜそんなところだったんだ。住んでいるのでしょうか。生まれて100年ほどは上がりとさせないのか。周囲への監視を失い、やがて眠りと試作の間に生きるようになる。다소질수없어一人。そう長い時ではね。だが俺は随分と老いたものだ、アンブロシオ。報告は聞いておる。悪意のざわめきは消える。もう左側で感謝する。やはり王の約定もあるゆえの秘宝を知りたいと。こやつがな。エルネスティ・エチェバラリアです。無駄である。お、今までアダビトで得得した者は一人もおらぬ。いかに才あれど、アダビトはアダビト。時が足りぬ。どれほど励もうと我らの高みまで登れはすまい。そう決めつけるな。こやつはマギウスエンジンなしでシルエットナイトを動かし、こたびの戦いでもクイーンシェルケースを一人で倒したほどの傑物よ。わらべよ。はい。よかろう、アンブロシウス。法の定めのもと、お前の求めに応じよう。我がアルブの英知、望むだけ授けてやろう。感謝する。少々恩に着せてしまったようではあるがな。試作の時は我らにとり最も価値あるもの。互いに見合う価値を交わしただけのこと。では何からお教えいたしましょうか。全部です。1から10まで全部一切合切お願いします。エーテルリアクタとは、元を正せば生物の死